こちらアメリカのサンタアニタ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。オールドトリエステ好スタート、綺麗なスタートを切りました。やはり予想通り花に立ったのはオールドトリエステ、続いてプレザントクラフト、さらにはフラッシュエミネンス、12番シャープエキスプレス、その後ろレイディーズディーン、どうやら後ろからになりそうです。前に戻りましょう。先手を取ったのはオールドトリエステ、その隣にスキップロビン、内からはキングオブクリスマス、その外からグランドスラム、その後ろにストリートブランド、クリプティックラスカル、そのうちに続いています。青の帽子プレザントクラフト、その後ろ、この辺りで各馬第3コーナーに入ります。さあ先頭は依然として6番オールドトリエステ、ここで先頭が入れ替わりました。スキップロビン、オールドトリエステ、2番手に控えましたグランドスラム、3番手、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。スキップロビン先頭、差はほとんどありません。あと 200m、 先頭はグランドスラム、先頭はグランドスラム、残り 100m、 グランドスラム先頭、スキップロビン追いすがります。グランドスラム、グランドスラム1着、2着にはどうやらスキップロビン、勝ったのはグランドスラム、見事な勝利です。こちら大井競馬場から交流重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃った綺麗なスタート。さあ先行争い、光ルーファス前に行きそうです。デュークグランプリ、それに続いています。さらにはカワチシュール、13番、アスコットター、その後ろ鉄の戦国王、後方からもう一度先頭から、先手を取ったのは光ルーファス、9番カワチシュール、2番手を追走しています。ピンクの帽子大気シャーロック、その後ろ、この辺りで各馬第1コーナーに殺到していきました。では前の方から見てみましょう。光ルーファス先手を取りました。これに続いてテセウスフリーゼ、青の帽子ジョージ大勢、その後ろすぐ隣にデュークグランプリ、好位置をキープしています。カワチシュール、その外から大気シャーロック、その外にアスコットター、コンサートボーイ、それに続きます。すぐ後ろにキャニオンロマン、その隣にボットアトラス、その横にマキバサイレント、しんがりから鉄の戦国王、各馬砂煙を上げてかけていきます。この辺りで各馬第3コーナーに入ります。先頭は依然として光ルーファス、光ルーファス後続を引き離します。2番手はカワチシュール、これは絶好の手応え。大気シャーロック、3番手カワチシュール、いい位置です。さあここからどうか。先頭変わってカワチシュール、カワチシュール先頭、2番手は光ルーファス、残り 200m、 カワチシュール先頭だ、残り 100m、 カワチシュール粘る、大気シャーロック迫る、カワチシュール、カワチシュール1着、2着にはどうやら大気シャーロック、やはり中央の馬が強かった、勝ったのはカワチシュール。
阪神競馬場本日のメインレースの発走です。スタートしました。勢いよく飛び出したのはサラトガガーベラ、タイキマーシャル、この馬も好スタートを切りました。競泳マーチ前に行きそうです。サラトガガーベラ、これに続きます。すぐ後ろにノーブルモントレー、その外から新興フォレスト、並んで12番マサラッキー、キャニオンウォール、そのうちに続いています。内からは大気シャトル、その外からシーキングザパール、その外に北サンバリュー、その外からサンライザートラス、内からはプレイリージュリー、緑の帽子大気キャプテン、その後ろ最後方に大隅タイクーン、各馬がターフの上を駆け抜けていきます。さあ先頭はまだ1番競泳マーチ、2番手はノーブルモントレー、新興フォレスト、3番手4コーナーカーブから直線コースに向きました。競泳マーチ先頭、差はほとんどない。2番手は大気シャトル、あと 200m、 競泳マーチ先頭だ。競泳マーチ粘る、大気シャトル迫る、やはり強い。競泳マーチ、競泳マーチ、競泳マーチ、1着2着にはどうやら大気シャトル、これが G1 馬だ。競泳マーチ。4コーナーカーブから直線コースに向きました。さあ先頭に立ったのはヘイムオペラ王、差は3馬身、後続の手応えもいい、これは強い。後続は大きく離れました。2番手はグリーンサクセス、ヘイムオペラ王今ゴールイン、段違いの強さです。ヘイムオペラ王1着2着は微妙です。ヘイムオペラ王見事な勝利です。
いよいよ今年の G1 もこのレースで終わりを迎えます。今年1年ターフを沸かせたスターホースたちが冬枯れの中山競馬場に集結。さあ日本競馬の総決算、夢のグランプリ有馬記念の発走です。さあ最後は大外枠のエリモシックゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。ポンと飛び出したのはスペシャルウィーク、綺麗なスタートを切りました。ミッドナイトベッド前に行きそうです。ミッドナイトベッド競りかけていきました。その外からマーベラスサンデー、その隣にオートリキャッスル、その外から西のサンデー、内からはメジロエイト、さらにはダンホザドリーム、後ろからの競馬になりました。カワッチサンライズ、鞍上の手はどのあたりで動くんでしょうか。第4コーナーをカーブして最初のホームストレッチにかかります。さあこのあたりで各馬正面スタンド前を通過していきます。もう一度先頭から見ていきましょう。先手を取ったのはミッドナイトベッド、オレンジの帽子ダンホザドリーム、その後ろすぐ後ろにスペシャルウィーク、並んで10番マーベラスサンデー、黒の帽子メジロエイト、その後ろ青の帽子カワッチサンライズ、いい位置につけました。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。一番人気のカワッチサンライズ、現在馬群の中ほどにつけています。マーベラスサンデー、前走に続いてここも連勝なるでしょうか。では前の方から見てみましょう。ミッドナイトベッド先手を取りました。並んで6番オートリキャッスル、ダンホザドリーム、この馬もこのグループ、すぐ後ろにエリモエクセル、その外からグラスワンダー、青の帽子ミラクルタイム、その後ろすぐ隣にスペシャルウィーク。ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。この辺りで先頭が変わりました。オートリキャッスル、ミッドナイトベッド、ほとんど差がありません。ダンホザドリーム3番手、カワッチサンライズ、いい位置です。先頭を捉えにかかります。後続も追い上げていきます。さあ先頭はグラスワンダー、間が空いてダンホザドリーム、第4コーナーをカーブして、さあ直線コースに入りました。あと 200m、 グラスワンダー完全に独走態勢です。これは強い、これは強い。2番手はマーベラスサンデー、完璧です。圧倒的な強さを見せましたグラスワンダー。1着2着はマーベラスサンデー、これが絶対王者の実力だ。グラスワンダー